いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。釣りって学べるです。今回は水温計について話をしてみたいと思います。早速ですが、水温計はお持ちですか？釣り場で水温を測ろうと思ったことはありますか？分かっているようで見落としがちな水温の重要さを今回は伝えたいと思います。私の釣り仲間でたくさん釣られている方と話をすると、超過情報に説得力がある方がおられます。その方々にはある共通点があります。それは水温にまつわる話が会話に出てくることです。そして次に大切なことは、その水温が明確な数字として把握されているかが大きなポイントです。去年と比べたら水温が1度低いみたい。先週より水温が2度上がったから魚が入ってきた。など、具体的な水温が会話に入ってきます。私自身、釣りは上手と言われるほどではありません。しかし、これまで出会った釣り仲間と交流を持てたことで、水温を把握する意識を持てるようになったことは、今の釣りにおけるきっかけとしても大きな出会いでした。水温にはとても優れたポイントがあります。水温だけでなく、天候、風向き、強さ、潮回り、潮位、流れなど、釣り場の状況を把握するための要素はたくさんありますが、意外と水温というのは見落としがちです。私たち釣り人がいる方の空間についてはいろいろと言うのですが、肝心な魚がいる方の水の中についてはあまり意識していないことがあるかと思います。外気温が変化しても体温を一定に保つことができる高温動物の私たち人間であっても、気温の変化が体調に影響を与えてしまいます。外部の温度により体温が変化する変温動物の魚は私たち以上に影響を受けます。水温は手軽に計測できて、なおかつ具体的に数値化ができるという情報として優れた要素が存在します。釣りで役立つデータとして、釣り人がはっきりとデータ化できるのは水温だけと思います。釣れても釣れなくても、その日その場での水の中の状況を明確に数値として確認することができます。流れの速さや透明度、風速、潮位などは数値で表されていますが、水温計のようなシンプルな測定器で測ることはほぼ無理と思います。水温だけは水温計さえあれば誰でも手軽に採取できるデータです。この水温計は数百円から数千円で購入できます。目に見えなかった水の中が鮮明と言っていいほど想像できます。1回の兆候だけでなく、たとえ釣れなくても水温を計測できただけでも、その兆候は今後にとって貴重なデータであり、知的財産にも
なってきます。継続して測定することで水温データの質は上がってきます。水温を計測していなくて、去年は釣れた、今年は釣れないと話したところで説得力がありません。まだ水温計を持たれていない方は、ぜひ水温計を購入されて、毎回の兆候で水温を測ってみてください。ルアー1個分ぐらいだと思います。今よりも何倍も釣りの技術が上がって超過にもつながります。私の釣りって学べるで、私自身が授業をしていますが、私自身が一番の生徒と思って実践しています。少なからず超過も出すことができていますので、間違いないかと思います。何より水温を測ることで一番いいことは、釣れなかった時の言い訳ができることです。私のおすすめはこのパズデザインのアルマイト水温計です。アルミニウムを錆びにくくするアルマイト処理が施されていて、ボディに電解処理を行って酸素とアルミニウムの表面が結合して耐久性の高い酸化皮膜が作られます。海で使用される方は特におすすめです。水温をもっと手軽に計測されたい方は、この赤外線放射による非接触式の水温計がおすすめです。可能な限り水面に近づけてボタンを押すだけで、デジタル表示の水温が測定できます。ただし水面との距離や角度次第で温度が変わってくるので、測定誤差は若干あるかと思います。ポイントの移動が多い方は非接触式の水温計がおすすめです。これは私が自作した水温計です。水槽用の水温計にビニールチューブをつけています。これを海の中に投げて温度を測ります。で、リールで回収して水の中から上がってきても、まだこの中に水が残っているため、空気に触れることはありません。測定する直前まで空気に触れることを避けることができるので、外気温が真夏の36度以上や真冬の0度に近い環境などであっても、測定誤差を最小で抑えることができます。今回の授業は以上となります。釣りに行かれる際に水温計をまだ持たれていない方がいらっしゃいましたら、このような安いものでも十分対応できますので、ぜひ購入されて実践されてみてください。今回紹介した水温計は概要欄にリンクを貼っておきます。ぜひ参考にされてみてください。今回のこの動画が良かったらグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご好評でありましたら、このような動画をまた比較してみたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。